皆さんこんにちは。各位观众朋友大家好。台湾ダーの台湾語カルタのコーナーです。今日の台湾語ローマ字は N。では早速聞いてみましょう。猫啊，你买领奶鸡。猫啊，你買領奶雞。猫が年末にライチを受け取る。N の音は日本語の何ぬねの子音とほぼ同じです。にゃおは猫。にゃおという鳴き声と近いので覚えやすいですね。にゃおはすでに響きが可愛いです。に買は年末のこと。に桃なら年始です。ぼえはおっぽと書いて何かの終わりを指します。たおは頭。意味もわかりやすいですね。にゃは受け取る、受領するという動詞。ちょっとかしこまった時に使う表現です。奶雞はライチ。台湾では6月が旬で、市場に出回るのはわずか1ヶ月です。旬が短いので、食べたかったらぜひ時期を合わせて台湾へ行ってみてくださいね。冷凍とは味も香りも段違いの生ライチ。ぜひ食べてみてください。それでは最後にもう一度 N のカルタを聞いてみましょう。猫啊，你買領奶雞。猫啊，你買領奶雞。これで N の音はバッチリですね。それではまた次回もお楽しみに。感謝大家收看。再会。